ておてと。その海には人魚のこれや
雪で覆われた大地を見た人魚モコレアは悲しみ涙を流した。一人では決して輝くことはできない。お互いを認め合い思い合うことができたなら、人は輝き幸せを見る。
たわえたびきたびきが声